皆さんこんにちは。2024年の5月の下旬でございます。今回は RX100 ではないんですけれども、ちょっと本業の話をねしようかなと思います。興味のある人だけ聞いてください。RX100 もまだまだ写真たくさんあるので、スライドショーでねいろんな作例をアップできたらなと思ってはいるんですけれども、ディスコンの話がね記事で上がって、後継機のあの話もいよいよどうなるんだみたいなのはありましたけれども、やっぱりなかなか次出なさそうですよね。で、出たとしてもRX のなんだっけ、フルサイズのやつ、 RX の1だっけ、あれ、あと10と100があって、どれかの可能性っていうのもわかんないですもんね。フルサイズの方をするのか、ネオ一眼にするのか、で RX100 の後継機にするのか、で全部が一気に進むっていうことでもなんかなさそうな感じがするので、しばらくはねもう少し RX100、僕は気に入ってるんで、ほとんどもうメイン機みたいな感じで散歩カメラは使ってます。なのでね、引き続きまだまだ RX100 あたりもできればと思ってはいるんですけれども、ちょっと動画の更新がね、遅れてしまっていてすいません。で、僕本業がレタッチャーなんですけれども、今日はレタッチの話をしていきます。画像が出ていると思うんですけれども、こちらは人物のレタッチで、僕は20年以上ずっと人物特化というかね、ただ一番スタートというか始まりは風景なんで、そもそも風景でフォトショップをいじっていたら、人物もできるようになったよねっていうような感じなんで、人物でも風景でもあんまりその大きくは変わらないかな。で、唯一僕の中でちょっとまた別のレタッチっていうのが建築だったりとか、一番特別視しているのは広告の世界ですね。社内広告だったりとか、ビールのね CM だったりとか、なんかそういった広告のレタッチっていうのはもう 3DCG とか取り入れていかないと写真だけでどうにかできるっていうレベルではないので、カメラマンさんといろいろなプログラマーの技術者だったりとか、もう一丸となって何日もかけて1枚のビジュアルを作っていくみたいなのはかなり特殊なレタッチかなというふうに思うんですよね。で、一旦ですね、今日はあんまり僕のその仕事の状況っていうのを紹介したことがないので、こちらまず4枚ほど紹介して、でレタッチができるようになると風景でもどういう応用ができるんだみたいな話がねできたらと思ってます。で、実を言うとですね、人物のビフォーアフターっていうのはあんまり出せなくて、そりゃそうだよね、モデルさんとかもビフォー見られると嫌なわけですよ。だからお金払ってビフォーアフターのモデルさんを探してやればできるんですけれども、こちらはですね、フォトショップのもう正式に入っているやつで AI 生成ってありますよね。あれでもう自動的に作られた人物のものをレタッチしました。で、人物もなんか3パターンずつね出てくるんですけれども、イラストっぽいのが出てきたりとか、こうやってリアルの本当になんか人物っぽいのってなかなか探すのが大変で、何回もこう生成して作ったりするんだけど、作られてもねやっぱ違和感はありますね。どっかしら特に歯がねまだ甘いって感じかな。質感はね悪くない。あと髪の毛も基本は大丈夫なんだけれども、跳ね具合がやっぱちょっとおかしいんだよね。で、今回はどういうことに気をつけてこれレタッチしていくのかみたいなことなんですけれども、若干左側はちょっと怖いかなっていう感じですよね。なので表情をちょっと柔らかくして、もう少しモデルさん寄りに綺麗めに仕上げたっていう感じなんですけど、このレタッチの答えっていうのはなくて、僕らは仕事でやっているから、クライアントさん依頼者の理想通りに仕上げるのが正解になるんですよね。だから10人左の写真をレタッチして、いろんな可愛い綺麗っていう自分なりの定義でレタッチしたものが出来上がったとしたら、全員結果って違うんですよね。で、その中でじゃあ先方さんが
一番こう理想とするものを作れるかっていうことなので、なんか技術も大事なんだけれども、なんかどういうふうにレタッチをしたいのかっていう読みとかセンスの方が結構重要かなっていうふうに思います。だから今回僕はこれは別にクライアントさんの仕事としてやっているわけではなくて、まあ最近ちょっとね、本業の方もなんか素材待ちとかの時間があってもったいないんで、なんか SNS とかでそう仕事の時間空いてる時になんかお手伝いできたらなっていうところで、ポートフォリオはたくさんあるんですけど、やっぱりそのビフォーアフターのねポートフォリオってなかなか出せないんで、まあ、今回 AI だったら作れるかなと思ってね、やってみたものでございます。はい。で時間的にはだいたい15分から30分ぐらいかな。はい。こういう作業っていうのは1時間もかけるってことはあんまりないですね。でそうですね、今回は、まあ、目元をかなり整えてます。はい。そしてまあ、ほうれい線ですね、だいたいほうれい線は薄くしてあげるとかなり若返ってくるっていう感じなのと、唇の色とかね、まあ、その辺を血色良くしたりとかっていうのを整えてます。はい。でこのここまでの、レタッチっていうのは、まあ、パネルマジックっていうのかな、パネマジって言ってね、ナイトレジャーでよくされるようなちょっと手法に近いんですけれども、まあ、ナイトレジャーの仕事もやってたけど僕は合わなくて、まああんまり長続きしなかったというか、まあ自分から辞めていったという感じなんですけれども、まあ今やってるのは芸能系なんで、ここまでのこう顔を変えるってことは基本的にはやらないんですね。うん。元のその素材というか顔を生かしながら綺麗にしていくっていうことが基本になるんで、まあ、そっちの方が簡単に思われるかもしれないんだけれども、元の表情を残しつつレタッチするのも結構一周回ってですね、技術っていうか必要だったりはします。逆にもうどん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 目元とか鼻とか口とかの形を変えていってめちゃくちゃ別人にする方が、まあはちゃめちゃというかね、簡単だったりもするんですよね。だからまあフォトショップの動画見てても結構こういうパネマジ系のレタッチャーさんっていますけれども、まあ本当にどんどん別人になっていくじゃないですか。まあ、でもあれはこういじればいじるほど、まあ別人にはなっていくので、正解はないのでどれがいいとかっていう話ではないんですけれども、まあ、やっぱりそのクライアントさんがこうしてほしいっていう形でレタッチしないと、まあ、いくら100人が見てこっちの方がいいよねって言っても本人は違う方を選ぶっていう可能性もあるので、うん、そういったところ結構難しいなというふうに思いますね。じゃあちょっと話長くなっているので次行ってみましょう。はい、こちらですね。これもフォトショーの AI で生成されたものになります。で左が出てきた画像なんですけど、まあ、ちょっとね髪型なんだよね。これはね左の方が髪型自然じゃないっていう人がいるかもね。結構角刈りみたいな感じにしてみたんですけど、はい。まあ、これも別にクライアントさんのなんかね仕事じゃないので、はい、とりあえずはまあこんな形でやってみようかなと思って遊びも含めてやっているんですけれども、まあ左側はちょっとねそのおじさん感がかなり出ている。うん。髪の毛の跳ね具合もちょっとボサボサしすぎかなって思ったんで、ちょっと整えてたら角刈りみたいになっちゃったんだけれども、まず眉毛ですね。はい。眉毛の形を整えてあげたのと、鼻がかなり、まあ、パッと見て、こう横の影が大きいというかね。まあ、特に向かって右ですね。あと、口周りですよね。口周りもヒゲ感と、まあ、若干ガサガサしているような肌感なので、そこを整えてあげたと、はい、いう感じかな。で歯がねこうどこまでやるかっていうので結構イメージ変わるんだけれども、まあ多少形整えてあげてあんまりいじってないですね。なので若干こう出っ張っているような感じがまああるので、それを本人が気にしていたら若干その歯をもう少し唇を閉じさせてあげたりとか、歯が目立たないようにすることもあると思うんですけれども、まあ一旦は歯は僕はまあそのまんま残そうかなという形で、うん、まあ若返りを目指してレタッチしてみたものになります。はい。次行ってみましょう。
こちら女性の AI 生成ですが、まあ左の状態でもそんなに悪くはないんですけれども、やっぱ目ですよね。左右の形がかなり違っていて、まあ笑っているとだいたいこうなっちゃうんだけど、はい、まあでも AI だからね、まあもともとおかしいという可能性はあるんですけれども、まあ眉毛と目元はもちろん整えてあげて、で、ほうれい線ですよね。左右のほうれい線の形がかなり違うのと、あとは顎の下ですよね。ここがやっぱり少しごっつい感じがするので、ここをまあスマートにしたっていう感じですね。はい。まあ目元の印象っていうのが結構白目を多くしたので、この辺でガラッとイメージが変わっているんで、これはもう別人ですよね。だからまあパネマジ系になっちゃうんですけれども、まあ、今回はね、ある程度ちょっと技術的なところのアピールっていうのも入れているので、まあパネマジ傾向に少ししています。ただ普段の仕事ではパネマジ系のレタッチっていうのはほぼほぼしないです。もちろん芸能系の仕事なんで、顔変えちゃいけないんでね、もう少しナチュラルに、もっともっと自然に、例えばそうですね、エクボのへこみを消してくださいっていうような、まあ、指示が来そうだなみたいな、もう全部想像とか予想でやっていきます。指示が僕の場合ほとんど来ないんで、まあもうお任せ状態なんですよね。で、修正もほとんど来ないんで、大体自分が、まあこうしたら、多分先方さんも、まあ要は事務所チェック、そしてご本人のチェックと、あと媒体ですよね。出版会社のチェックだったりとか、ウェブサイト運営だったらウェブのチェックだったりとか、まあ何段階チェックが入るのかわかんないんですけれども、まあでも大体自分の感覚でやれば一発で通ることがほとんどなんで、多分これの左でまず言うと、まあ左右のほうれい線あたりはまあ薄くしろっていうような多分指示が来そうだなと思って、ここの辺は薄くして形をちょっともう少し左右平等に整えたっていうのと、やっぱり顎下ですよね。そこら辺をもう少しスリムにしてあげて、目元は、そうだね、形がちょっとやっぱりいびつなので、そこを少し整えるぐらいで多分とどめるかな。っていう感じですけれどもね。まあ、今回はもう少し全体的にね、ちょっと顔の、形も、あと、凸凹感も結構あったんで、ちょっとのぺーっとはしているんですけれども、少し凸凹感をなくしてあげた。特に目元の下のハイライトですね。そこを薄くしてあげたりとかしてます。はい。で、大体やっぱクマとかももっと出ているんで、これは AI 生成だからクマとかあんまないんですけど、やっぱ通常のリアルの人物っていうのは、まあ、クマと目の充血っていうのがあるので、その辺は大体きれいにしていくっていう感じになるかな。はい。では、次がラストかな。はい。こちらですね。ちょっと日本人っぽいようなね、AI 生成がなかなかできなくてですね、アジア、日本人とか、それで女性とか男性とかいろいろと入れたんですけれども、なかなか出なかったんだけど、まあ唯一これが少しね、なんか日本人っぽいような、まあ雰囲気があるかなと思ってね、やっと、まあできてきたみたいな感じなんだけど、こちらはもう完全にですね、向かって右側にですね、鼻とか口とか目がこう寄っちゃっているっていうかね、アンバランスなので、まずはちょっと均等になるべくなるように鼻の調整からしていくっていう、していったって感じかな。で、大体鼻もやっぱり横にあると豚っ鼻みたいな感じになっちゃうから、そこは大体スリムにすることが多いかな。で、口元もやっぱほうれい線のね、形がかなりいびつなので、影がね、全然違うじゃないですか。そうなってしまうと、やっぱりこう、骨格がぐにゃっと曲がった感じになっちゃうので、そこら辺を形と影とを整えてあげて、あと眉毛かな。眉毛も結構左に寄せるように、完璧にこれ左右対称には眉毛はなってないんですけれどもね。はい。で、目もこれ完璧に左右対称にはもちろんしていなくて、人間って鏡で左右対称とか全く、例えば画像の半分切って反転させるとすっごい違和感があるような顔になるんですよね。だから、いびつなのがやっぱ人間の顔の良さっていうのもあるので、まあそういうちょっと特徴もしっかりと残しつつ、レタッチをしてみて、まあ、可愛い系にね、寄せてみたっていうところでしょうか。はい。
ということで、まあ、あんまりこういったね、お仕事の内容みたいなね、そのビフォーアフターって見せられないので、はい、今回は AI を使ってなんとか実現したっていう感じですけれども、まあ、これはね、今僕がやっているのは人物ですけれども、まあ、こういうのができるようになると、若干そのカメラでできないことの、まあ、補填になっていくっていうことですよね。まあ、わかりやすく言うと、さっき言ったクマとか目の充血って、いくらものすごい腕のあるカメラマンさんが撮ったとしてもどうしようもないじゃないですか。うん。あとは髪の毛の処理っていうのが割とあって、アホ毛っていう言い方をするんですけれども、まあ、いくらスタイリストさんが頑張っても静電気で髪の毛って跳ねてしまいますし、そして目元に 2,3 本かかっているのがやっぱ気になるっていうような、まあ、ご本人だったりとか事務所さんがね、気になるってことであればそれは消さないといけないけれども、そんな目にさ1本2本かかっているのが全部カメラマンさんがさ、こうなんていうか、ね、どけて1枚1枚撮影なんてしないわけですよ。やっぱその時間がなかったりとか、まあ、特にやっぱり有名な人なほど本当に持ち時間が何十分、もう10分20分で撮るみたいなのって普通にあると思うし、だからそうですね、いくらカメラマンさんの腕が天才的であっても才能があったとしても、まだまだレタッチでしか、まあ、補填できない部分っていうのは結構あったりはしますね。歯もそうですよね、はい、であと、まあ、傷がついてしまったりとか、うん、まあ、肌とか、特に僕グラビアが一番長かったんですけれども、グラビアなんてさらに体があるわけですよ。まあデリケートゾーンだけなんかそのビキニラインになったりとか、まあもちろんその女性なんでね、毛とかも整えてくるわけですけれども、限界があるわけですよね。今なんて解像度どんどん上がってますから、拡大で見ると毛穴、そして産毛、光の反射とか逆光とか特にね、産毛とか反射するんで、そういうのは全部消さないといけないし、そうですね、なので、結構レタッチじゃないとできない写真の世界っていうのもあるっていうことですね。で、まあ、僕は RX100 で撮る写真っていうのは風景がほとんど、まあ花だったりあと動物だったりとかなんですけれども、まあ、風景でもよくレタッチはします。例えばなんですけれども、やっぱり葉っぱとかが分かりやすいかな。あの虫食いがあったらやっぱそこちょっと気になっちゃうんで、虫食いされている部分を、まあ、埋めてあげたりとかっていうのはよくやりますね。でもそれって本物の風景じゃないでしょっていう人もいると思うんですよね。でも僕の中で老現像で光というか、まあ明るさを変えたりとか色も変えるっていうのも結局なんか同じようなことかなと思ってて、まあね、色も変えたらそのまんまのその場の風景の色とは違うわけですよね。例えばフィルム調にちょっとこうね、レトロな感じに仕上げたら、その見てる光景と全くもう違う雰囲気になるわけですし、なのでまあどこまでの範囲っていう一線っていうのが、まあ、線引きっていうかね、それぞれあると思うんですよね。まあここまで顔を変えたらそれはもう画像加工だよね。だけどその老現像で色を変えるぐらいは、まあレタッチって呼ばないよねっていう人もいるかもしれないし、そこら辺はまあ人それぞれで正解も別にあってもなくてもどっちでもいいんだけど、だけどね、そのままもう見たままっていうのは基本的にはまあやっぱりね、作れないものだと思っていて、まあ唯一大事にしているのはやっぱりその場のここから光があるからこう影が入っているよとか、風が吹いているからこういう風景になるよねとか、まあ例えばシャッタースピードがちょっと遅ければ風で葉っぱがちょっとねスローでなびいていたりとか、そういうのはもちろん大事に残しますよ。ただまあやっぱり自然ってさ、スタジオで完璧に作って撮るわけではないから、まあ、例えば先日のカタツムリ の写真を出しているんですけど、あれでチェリーセージで、まあ、くっついている写真があって、あれってうんちしちゃったんですよね、カタツムリがね。でチェリーセージにめちゃくちゃ大きめの黒い玉がボンってあったんですよ。さすがにそれは消しました。まあそういったこれはもうしょうがないよねっていうのってあるじゃないですか。うん、なのでまあ例えば葉っぱを取ったんだけれども、その葉っぱにクモの巣が
3本変にちょっとね絡んでめちゃくちゃ光当たって目立っちゃっているみたいなのがあったら、その蜘蛛の巣の糸だけちょっと消してあげるとか、まあそういうことはまあ、しますよね。はい。なのでまあ僕はね、風景もまあ人物も両方やってきてますけれども、まあやっぱこういった修正技術っていうのがあれば、気になっている箇所をまあ問題解決したりとかできるよっていうことはありますね。うん。なのでまあ今やったものを動物に例えればね、動物の例えば歯の部分がちょっと欠けてたりとか、それはそれでリアルで僕は動物の歯とかだったら残すけれども、例えば猫の耳のあれですよね、あの保護猫じゃなくて、地域猫の印でカット、耳カットって言うんですけれども、あれをね展示会行った時に、耳が切れてるからかわいそうってやっぱ人もいて、まあ一部結構このね耳の穴っていうか、そのカットが目立っているのはちょっと軽減させてあげたりとか、まあもちろん全然元にカットされてないように復元というか戻すこともできるんですけれども、まあ、どっかしらね、あのやっぱり、うん、展示会やってたりとかすると、ここはもう少しちょっとこう直した方がいいなとか、看板とかもなんかね大手のが目立っていたらちょっとこれは消した方がいいかなとか、まあテレビでもさ、よくお茶とかさ、メーカーとかぼかし入れてるじゃないですか、まあ、どっかでねやっぱりレタッチが必要になってくるっていう部分ってあったりはするんですよね。うん。まあ、なので写真技術腕を上げるっていうのも十分それはそれでいいと思うんですけれども、レタッチの技術も上げるとさらに表現の幅は、まあ、広がっていくんじゃないかなというふうに思ったりはしますね。はい、そんな感じかな。じゃあちょっとなくなっちゃうので、今日はまあ、僕はちょっと本業がレタッチャーなので、レタッチの話っていうのもたまにしてみてもいいのかなと思いました。まあ、あとはぶっちゃけそのレタッチャーって儲かるのとか、あとはまあ具体的にもう少しレタッチの仕事の流れとか現場の話を聞きたいとかいう人がいたら、またねレタッチの話いろいろとしてみますね。パソコンの環境はどうなのかとか、ペンタブは使うのかとか、僕ちなみにペンタブ使わないんですよね。珍しいタイプだと思います。今ほとんどペンタブ使っている人の方が多くて、レタッチャーの求人を見てもペンタブ必須とか書いているんですけど、まあ、僕からするとペンタブの方が使いにくいっていうか、マウス操作でずっと慣れていて、それで困った言葉は一度もないので、ペンタブ必須って書いてあるところはちょっと謎っていう疑問がありますね。まあ、結局は綺麗になってればいいので、そのどんなツールを使おうが、どんなソフトを使おうか、別にそこは指定というかね、しなくてもいいんじゃないかなとは思ったりはするんだけど、まあ、そこは会社の多分こだわりがあるんだろうから、うん、っていうのはあるんですけれどもね。はい。じゃあ、また RX100 のね写真もいろいろとお見せする予定ですので、まあ写真絡みの話はねいろいろと幅広くできたらなと思います。聞いていただいてありがとうございました。またお会いしましょう。さよなら。